元ブラジル代表 FW のロナウド氏は、2002年の日韓ワールドカップで話題となったヘアスタイルにいて、すべての母親たちに申し訳なく思っていと語った。米紙、スポーツイラストレーテが29日付でインタビューを伝えている。今シーンの欧州サッカーはダゾーンで、いつでもどこでも観視聴。1ヶ月無料お試し実施中、世界トップレベのストライカーとして、バルセロナやインテなどで活躍したロナウド氏は、ブラジル代表して19年前の日韓ワールドカップにも出場。ケツのドイツ戦での2得点を含めた8ゴールを挙げ、得点王に輝き、ブラジルの5度目の世界制覇に聞く貢献した。当時は、プレーだけでなく、大会途中から見せた奇抜なヘアスタイルも大きい話題となった。三角形の前髪を残して、他のブをスキンヘッドとした髪型は、日本では、黄金カットとも呼ばれた。現在スペイン一部のバジ、ドリードで、オーナー、会長を務めるロナウ氏は、インタビューの中で、その19年前の髪型にいても振り返っている。すべての母親たちに謝たいと思う。子供たちが同じ髪型にしたことね、とコメントを述べた。ロナウド氏は準決勝をトルコ戦に臨む前に足の筋肉を負傷しておき、奇抜な髪型にはメディアの注目を負傷からラスイートもあった。チームメイトに聞いてもいい、キレと言われたが、記者たちも髪型を見て傷のことを忘れてくれたよと語っている。りょう。